それでは笛を吹きましたら1本目の対決お願いいたします。1本目です。そう、うわー早い。早いですね。早いね。立ち当たりですがね、さすが若林玄三。まずは高橋先生の1本目、もう1回、はい、止めました。じゃあもう一度だけチャレンジしていただきます。高橋先生お願いします。頑張れ。うわー早い。ちょっと投球気味で狙ったと思うんですけど、反応が早いですね。ありがとうございました。高橋先生どうぞステージにお戻りください。まあ、ちょっと僕的には一安心してますけどね。